18歳の高校生ストライカーが海外に挑戦します。サッカードイツ一部リーグのクラブへの入団が内定している神村学園高等部の福田師王選手が今日会見を開き、日本を勝たせる選手になりたいと今後の抱負を語りました。会見場には多くの報道陣が詰めかけました。注目の高さが伺えます。記者会見に臨んだ神村学園の福田師王選手、鹿屋市出身で19歳以下の日本代表候補にも選ばれたストライカーです。優れた身体能力を生かした得点力が武器で、 J リーグの10のクラブが獲得に乗り出しました。福田選手が選んだのはドイツのブンデスリーガ一部のボルシア・メンフェン・グラートバッハでした。海外に挑戦することを決断した福田選手、現在の心境を聞かれると、もともと海外が結構好きで、本当に憧れていてワクワクしますし、早く挑戦したいっていう気持ちもあります。板倉滉選手なんかと話したときに、もう早い段階で世界を体験できると将来は変わってくるって言われたんで、本当それが決め手になったと思います。日本の試合で印象に残ったシーンがあったら教えてください。堂安選手がやっぱ決めたところが残ってます。やっぱ力強いシュートだったり、こう、気持ちの入るプレーをしてたんで、本当印象に残りました。日の丸を背負い世界の舞台で戦う選手の姿を目に焼き付けました。4年後は自分が出て日本を勝たせるっていう気持ちなので、本当ここから先の4年間っていうのをしっかり大切にしていきたいと思ってます。強い覚悟を胸に海外へ挑戦することを決めた福田師王選手、鹿児島から世界へ、高校ナンバーワンストライカーが夢に向かって大きな一歩を踏み出します。